よ
夜間青年会の皆様、もし今回の動画が良かったらグッドボタン、チャンネル登録、そして通知音設定をお願いします。今回の動画はこの辺で精査していただきます。ご視聴いただき誠にありがとうございました。それでは失礼いたします。ありがとうございました。